ハラジロイルカは、クジラモカハクジラアモクマイルカか色分けイルカ族に属するイルカである。チリ沖だけに生息する。和名のハラジロは、腹側が白いことに由来する。チリ色分けイルカとも呼ばれる。人と比較したハラジロイルカの大きさハラジロイルカは、ずんぐりした頭部を持った体長170センチメートルほどの小さなイルカである。しばしばネズミイルカと見間違えられる。りは、 体長の3分の2ほどであり、太っている。背びれや胸びれは、他のイルカに比べて、体長の割には小さい。喉、腹側、胴の胸びれ付近は白い。他の部分は灰色である。上顎の歯は28から34体、下側の歯は29から33体である。通常は2頭から10頭程度の小さな群をなすが、時々もっと大きな群が観察されることもある。 妊娠期間、哺乳期間、寿命などは明らかではないが、色分けるかやせっぱりいるかとほぼ同じで、妊娠期間は10ヶ月、哺乳期間は1年、寿命は20年程度だと考えられている。ハラジロイルカの生息域ハラジロイルカは、全、クジラ目の中でも最も調査が不足している種類のうちの一つであって、全生息数は不明である。数千頭と考えられているが、 もっと少ないと主張している研究者もいる。チリ沖に固有の種であり、回遊はしない。同じ色分ける家族の他のイルカとは異なり、生息域の緯度の範囲は広く、北は難三33度から南は難南五55度あたりまでである。ティエラデルフエゴやビーグル海峡等でも見られる。アシュのセッパリイルカ系や色分けるか、コシャチイルカ、 形態の近いネズミイルカ系統の種がそうであるように、基本的には水深200メートル以下の浅瀬を好み、潮の速い流れや河口にもよく入り込む。20世紀初頭にはブラックドルフィンと呼ばれていた。しかし後日この名前は適切ではないとされ、現在ではシリアンドルフィンと呼ばれている。当初は海岸に打ち上げられて死亡した個体に基づいて研究されていたが、その際、 空気にさらされることで体が変色して全体に黒くなってしまっていたことが間違った名前の原因のである。また会場における観察でも遠距離からの観察であったためやはり全体に黒っぽく見えてしまっていたようである。研究が進むについて体色は黒ではなく配色は濃い灰色、腹側は白であることが明らかになり不適切な名前であることが分かった。 このため、チリ沖に生息することから、チリアンドルフィンと呼ばれることが一般的になっている。ハラジロイルカは、他の色分けエルカ族のイルカとは異なり船の先種派を飛ぼうとしない。これは1980年代初頭まで行われた森による捕鯨が原因で、船に対して慎重になっているためと考えられている。 禁止されるまでは1年2300から1500頭が捕獲されていた。近年では年に数頭程度が虚偶による根格の犠牲になって死亡していることが知られている。このことが生態系のバランスを不安定にして生息数の減少を引き起こしている可能性はあるが関連は明らかではない。ありがとうございます。